はい、どうもエイジです。今回は鶏もも肉の下処理と皮をカリカリに焼いた鶏もも肉の塩焼きを紹介します。まずこちらの鶏ももの下処理をしていきます。この辺りとこの真ん中の辺りですね、骨が残っていることがあるのであれば取り除いてください。ここに硬い筋もあるのでこちらも取り除いていきます。筋が強い部分があるので筋切りしていきます。今回は半分使っていきます。こちらを焼いていきます。まずフライパンを熱します。そしてここに油を注ぎます。油が温まってきたら鶏肉を加えます。皮が反ってくるので少し押さえながら皮目を焼いていきます。鶏肉に塩コショウをします。今回は裏面だけ塩コショウしていきます。皮から油が出てくるので油を少し捨てます。弱火に落として焼いていきます。皮がカリカリになるまで焼いてください。皮がカリカリに焼けたので裏面も焼いていきます。裏面を3分ほど焼きましたので火を止めてフライパンの上で少し肉汁が落ち着くまで休ませます。切って盛り付けていきます。しっとりジューシーに焼き上がってます。ここにレモンと柚子胡椒を添えていただきます。それではいただいていきたいと思います。見えますかね、カリカリに焼けてます。いただきます。皮がカリカリで身はしっとりジューシーに仕上がってます。柚子胡椒をつけるの忘れてました。柚子胡椒をつけていただきます。あ、美味しいですね。今回ハイボールをいただいてます。ハイボールとかビールが合いますね。めちゃくちゃ美味しいです。次はレモンを絞っていただきます。この筋切りした部分ですね、筋切りした部分もいただきます。やっぱりね、筋切りすると筋がだいぶ気にならなくなります。皮をカリッと焼いているので香ばしい風味も加わってとても美味しいです。皮をカリッと焼いてから裏面を3分ほど焼いて、さらにフライパンの上でいいので少し休ませると肉汁が落ち着いてしっとり仕上がると思います。鶏もも肉は身近な食材でポイントを押さえるととても美味しく作ることができるので、ぜひ試してみてください。皆様が料理を作る上でのヒントになれば嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。ではまた、バイバイ。